はい、おはようございます。ここはね、茨城県の海岸ですね。で、今日の収穫、こちら。まずはこれ。まあ、大体今日は燃えるゴミですね。プラ系のね、こんな感じと、あとはこれ。まあね、この前ね、ちょっと分別しておいた、まあちょっと油汚れとかね、汚れた瓶ですね。これ持って帰りますね。じゃあ始めてきます。はい。それじゃあ、良い一日を。こんにちは。今日はね、浜でね、拾ってきた、この前分別して、まあ持って帰ってきたんですけど、そのゴミを、まあちょっと水で洗ってね、きれいにして、まあ分別、またしていきたいと思います。
で、傍らちょっとそこでね、焚き火しながらお湯沸かしたりご飯作ったりするんで、やってきます。まずじゃあ火つけちゃおうね。まずはこれだね。資源ゴミ。こういう風にね、結構ほら、砂ついちゃってるからね、これをまあ落として、中もね、ちょっとすすいでね。このキャップかわいいね、デザインが。とりあえずこんな感じで、まあ主にあれだね、お酒とか栄養ドリンクだね。で次ははい、次はこれでね、これまだ使えるけどね、フライパン2つあるからね、捨てた。はい、こんな感じで不燃ですね、不燃で、こっちの方はね、これアルミ缶一緒に捨てちゃうんですよね。お母さんの方で後で分別するみたいですね。
次はこれね、ちょっと汚れちゃってる瓶ね、油とかでね。はい。とりあえず分別終わりましたね。こんな感じかな。これ不燃ね。不燃。重い。重い、これ。で、これ資源。瓶ね。瓶。いっぱいあるね。で、これ燃えるゴミ。三品茶。